はい、どうも。リアの車高調整をやっていきたいと思いますが、一回やったんですけど、これじゃ多分伝わんないなと思って、で、もう一回やったんですよ。それでも多分伝わらないなと思ったので、3回目のテイクです。まずですね、用意したのは、このね、プラ板の、厚さが 1.2 ミリ厚のプラ板です。これを、まあ、だいたいここの、このね、幅に合わせて切り出して、で、長方形に切り出した後に、この四角いまんまだとね、干渉しちゃうので、こういうふうに角をね、こういうふうに切るような、切り落とすような感じで切り落としました。でですね、これね、接着のした跡がありますけども、3ミリの L 型棒ですね。これを使って1ギメにしたいと思います。よいしょ。L 型棒使わないかなと思ってたんですけど、意外なところで使うことになって助かった。助かったっていう言い方もおかしいですけど。よいしょ。まあちょっと何ミリでもいいですけど、ちょっと短めに切っておいて、ここにね、こういう感じで当てがうようにします。こういう風にね。で、ここによくよく見てもらうと、これ多分マニホールドかなんかのモールドだと思うんですけど、ここに段差があるの見えますかね。ここを1ギメの起点とします。要はこの後にね、いろいろわちゃわちゃ外したりなんだりとかするんですけど、よいしょ、流しておいて接着剤がね、乾燥しきる前に、こうやって決めて、これで、この四角、この切り出したプラ板がね、1ギメができるようになります。ここに引っかかるのでね、L 型の、引っかかるので、で、かつここの、角が、ここの角が、ピントが寄らない。ここの角ですね。この出っ張ってる角が、ここの、この切り欠きというか、ここの部分ですね。と当たるようにします。こうすれば、もう位置は決定できる。と思います。もし不安であれば、こっちの方、反対側のね、ここの部分でも同じようにしてあげるってもいいかなというふうに思います。次に、まずシャフトを、まあ本来通す位置に通しておきます。通しておいて、位置が決まってるのを見ておいて、ここの状態で筆塗りでいいので、筆塗りでいいとか言いながら、筆はどこだ。あれ?この筆でいいかな。筆でいいので、目立つ色、まあ何色でもいいですけど、まあ黒でいきましょうか。シャフトの先端に色をつけて、ちゃんとできるかな。乗ってないじゃないか。
ここちょっと見づらいですけど、ここに色がついてるのがあるので、ここがシャフトが本来来る位置ってことですね。ここはまあもしくはこうやって当てがってほぼ面だったので、今見たらねほぼ面だったので、よいしょ、あれあれあれ、ほぼ面だったので、ここでこうやってやった、この方が確実ですね。こうやって当てがってる状態でマーキングしてあげます。ちょっと待ってくださいよ。まあ今分かりやすいようにちょっと太めのマジック使ってますけど、油性ペン使ってますけど、ここはね極細とかの方がいいと思います。こうやってシャフトを当ててる状態で、どこに来るかっていう感じですね。どこに来るかっていうのをマーキングするっていう感じですね。よし。で、ちょっと筆を洗いますね。筆必要なかったじゃないか。よいしょ。で、今回はですね、長穴方式を使おうかなというふうに思います。よいしょ。まあ2ミリのね、ピンバイスバーとか、まあドリルバーでもいいですけど、この今、1ギメをしたここの位置の方に、何ミリでもいいので、ここね、まあ、こう、直角定規とかスコヤでしたっけ？なんかこんな感じのやつ囲んで当ててやるやつなかったでしたっけ？まあ大体のこの位置を作っておきます。でですね、まあ、ちょっと時間短縮のためにドリルをまた使いますけど、ピンバイスでね、2ミリの穴を開けてあげます。ほら、穴の位置がほら、ずれてる。自分はね、こういう風のね、工作技術がほんとないんですよ。やってるはずなのに。で、そしたら、ここを、切り出します。で、こういう状態のものを作っておきます。で、次に、反対側に、まあ、どこでもいいので、また2ミリの穴を開けます。どこでもいいって言い方はあれですけど、だいたいこのね、直上のところ、こっから見てこの上のところに開けて、よし、切っておきます。切りました。で、次は車高を下げるイコール、ここのね、インナーフェンダーと当たってしまう、インナーフェンダーとかこのフェンダーアーチのところが当たってしまいますので、ここを切り落とします。ただあまりにがっつり切りすぎちゃうと、あまりにがっつり切りすぎちゃってね、ここから切り落としちゃったりとかすると、向こうがね、ツーツーで見えちゃったりとかして、かっこ悪いので、ここはね、後ろの板の部分っていうか、後ろに残る部分は、なるべく残すようにして。で、反対側も同じように、この裏のね、
板が残るような位置で、ほんと今回スペアを用意しておいてよかった。で、このノコギリのこの使い方がもう危なかしいです。そんだけ工作が下手ということですね。工作が上手い人は道具の使い方も上手いんですよ。でも自分は工作が下手なので、こういう道具の使い方も下手なんですよ。次にですね、シャフトをここ通すんですけど、この位置が上に行くイコールこの辺りのものが邪魔になっちゃうんですよね。この辺一体のものが。なので、ここも切り落とします。この時にね、先に今ここノコ入れましたけど、例えばね、今このニッパーで切ってますけど、このニッパーでねパチンっていっちゃうと、ここねクラックバシーって入っちゃうこともありますので、まあ入ったとしてもね、今回プラ板で当てがうんでいいんですけど、ニッパーってこう刃の入れ方によってバチンっていく切り方と、そこの部分だけ切る切り方っていうのがあるんですよね。で、自分の場合はこういうところは先っちょだけちょこっとずつちょこっとずつちょこっとずつみたいな感じでやってます。例えばこれを無理やり刃ガッと入れてバチッてやるとビッっていきますので、で、このね板1ギメの板もつけてますけども、1ギメの位置に合わせて接着します。一回接着したのを剥がした後なんでね、ちょっとね接着剤が行き渡りにくいですが、で、勘のいい方はお気づきだと思いますが、この状態だとシャフトがね、こうやって遊んじゃうわけですよ。こういう風にね。でも、今の段階では気にしません。これはね、塗装が終わった後に、ちゃんと、手はずを整えて行いますので、とりあえず一回この状態で、車高の調整の、まあ、前準備というか、下準備みたいな感じですね。やっておきました。というわけで、次回からですね、また車高じゃねえわ、塗装のね、続き、下回りとかの塗装をやっていきたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。